スーさんのアウトドアライフ。1400メートル先、入金所です。どうもスーです。今回はいきなりですが100均ダイソーからスタート。そして食材飲み物などを買うためにスーパーセルバ河口湖ベル店に来ました。あれ、いつもとなんか違う、何かいつもと違う感じと思われた方、そう、私いつもと様子が違います。ご覧の通り一人ではないんですね。詳しくは後ほどということで、とにかく買い物を済ませましたので車へ戻り先を急ぎたいと思います。改めまして、現在河口湖の周囲を改装しております。そう、この度は県外へ遠征してまいりました。向かっている先は世界遺産に登録されている富士五湖のうちの一つ、西湖へ向かっております。自宅からおよそ135キロの道のりを途中コンビニ1軒と先ほどのセルバのみの立ち寄りでほぼノンストップで走ってまいりました。少し疲れが出始めてますが、間もなくお世話になるキャンプ場へ到着するのでもう一頑張り。この度お世話になるキャンプ場は西湖湖畔キャンプ場になります。なんとか到着しました。ここって予約不要なキャンプ場なんです。恥ずかしながら今まで全く知りませんでした。詳しくは概要欄へリンクを貼っておきます。とりあえず直前に軽くサイトを見た程度なので右も左もわかりません。探索しながらまずは受付へ行き、いろいろ聞いてみたいと思います。料金はこんな感じ。受付はこの建物の中にありました。受付は完了。ここで様子がいつもと違う件。そうなんです。今回は妻を連れてきちゃいました。要するに夫婦でデュオキャンプに来ております。そう。
もう一つお知らせ。今回の動画はこの後は基本的にサイレント動画になっちゃうと思います。いつもの独り言はなしということでご了承ください。レッツゴー。できればこっち泊まりたかった。そうね。いや絶対こっちがいいって。好きなところに行って返されてるから。本当はここが焚き火が区画されてるんだと。あんま行くとトイレどうなっちゃうんだろうな。あ、こっちが広場って言ってたやつ。うん。しますか。どうやって行くの？このまま降りてくの？大丈夫？そうじゃない？そう。だってあっちはどんどんっていうか。あ、本当だ。うわー、すごい。逆光だ。うわー。どうしよう。どうする？トイレから遠いのも嫌だけど。そうね。できるだけ湖の真ん前がいいな。あ、でもあっちもあんだね。あっちは多分違うでしょ。あ、違うんだ。平らか比較的。あんま真ん前でやっちゃったな。そうね。だったらあっちの方がいいか。確かに水満潮にならねえだろうな。わかんない。全部大丈夫だと思う。雨が降ったらあれか。降らねえから大丈夫か。いやー、かなり近いけど大丈夫なのか。どうすんの？うん？どうするの？今撮影してる。撮影をしてんの？車がこう入ってくるし。
寒いよちょっと。寒いね。中入ってくるじゃん。はい、お父ちゃんは。寒いね。中めっちゃ入そうね。高いね、中はね。信じられないでしょ。見れなくなる。こ
はい、
はい。それでもどうだろう。じゃないけど出る。保管してるから直接煮立ってるわけじゃないから味がそこはあとは自分で探す甘いよ。ほら大丈夫。Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
just like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night